これ右下に音と絵って書いてあるじゃん。うん。絵って書いてある方一回クリックして、ウィンドウのフルウィンドウとかにしとけば大きくなると思う。それ大きくなくていいや。ほんと？ブラウザをちっちゃくしとけばいいんだよ。俺も TS は開いてる。ホワイト。あ、赤になる。あ、色変わるよ。赤にしよう。うちの強さを見せつけてあげよう。動画撮っていてあげるから。お、やばいな。ドラが、なんだかわかる？今これアイスくん。わかんない。これ今、鉢がめくれてるじゃん。あ、このめくれてるのが の次のやつ思ってると、点数いっぱいもらえる。8の次だから、9の丸だね。9の丸が強いの？あ、もそうそう、強い。おー大丈夫、関さん勝てるわ、これなら。得点プラス1っていうか、得点プラス1って何？得点はまた違うからね、何千点のかあれだから。得点っていうかね、いい班作る。よくわかんないね。まあでもその9の丸をいっぱい持った状態で勝てればやない？丸？丸でいいんだね、じゃあ。あ、丸丸、9の丸ね。だ9の丸3つか、7、8、9って。ああ、9 2つでもいいけど。別に持ってなくても。あ、持ってなくてもいいよ。持ってるといいよ。わあ、これマー君もあんまやらないんだっけ。誰かもう一個チュン持ってんのか。チュン大好きなのか。わかんない。わかんない。アイスくんとかノア君が上がったときに手がどうなってるかっていうのがものだよね。あ、ハネマン出すから。マジでハネマン出しちゃう。前のハネマン。ね、上がれる気がしない。ちょっとやだ。なんかアイスクの捨て方は良さそうな感じがする。え、この捨ててんのでわかんの？なんかちゃんと分かって捨ててるっぽい捨て方はしてる。誰？ちょっとやめて。さんが怖いんだよな。ノア君もなんか不思議な。不思議って言われてる。やめてやめて。誰？鉄器さんもさ、ノア君もさ、わりかし早い段階でこの4の竹を捨ててるじゃん。ああ、そこいらないのって思わない？ああ、そうだね。真ん中だから3持っててもくっつくしね、5持っててもくっつく。うん、漢字ばっか来るんだけど。あ、いならないんだな。いらないってことはやばいってことなんだけど。いらないで役ができてるってことは強いかもしれない。おっ、パンをする。なるほど、シャアをポンする。シャアをポンしてどうすんだろう。なんか邪魔だから。あ、邪魔。え、リーチ、嘘。なんで？あれ、怖いぞこれ。なんでだよね、わかんないよね。
そう、まあリーチって出たらリーチしとけよって話じゃない。まあまあ分かってるぞ、なんかこれいいぞとか言ってる。やっと今頃分かったのか何がどうなってるのか。これリーチになったら勝手に捨ててくれんの？自分で。あ、自分で捨てるけど、でもなんか色が変わってこれからこっちどっちか捨てろよって多分な。ああ、勝手に捨ててくれる。あ、リーチした後はね。あ、そうそう、リーチした後、スタートは勝手に捨てる。アイスクリーンリーチできないよ。リーチ勝手に捨ててくれるとか良くない？いらないからね。めんどくさい、この考えて捨てんの。下の自動ホーラーっていうのを押しとけば勝手に上がってくれる。これか。何これ、なんでプラス3000。これ俺たちはテンパってないから3人。ああ、パン君はあーパーマン待ちだったんだね。あ、これ勝ったわ。マジでチューンいっぱい持ってるけど、チューンない。そう、いいペン。チューンないけど、なんか勝てそうな気がする。トドラは、あ、そうだ、ノア君が親だね。やばいぞ、これ初心者以前が2人いて初心者が2人だもん。敵さん取れる。あ、これ勝てる。勝てるけ。さっきテンパってなかったけど大丈夫。勝てるら。またシャワーポンしたけど大丈夫かい。シャワーポンしても何もならない。邪魔なんだもんこれ。邪魔なら捨てればいいじゃん。またまた、なんで2回もシャワー。とりあえずないとこみたいな。なんか出たからね、ポンって出たから押してみようと思うね。たこれ関さん、その赤いのいらないの？赤いこの赤いの強いんじゃなかったっけ？赤いの強いよ。赤いのさらに真ん中の5を捨てるってことはもう赤いんじゃねえのみたいな。あ、やばい、これ勝てるわ。マジでリーチできるけ。うん、あ、分かる。なんか1捨てたら2行きたいとかさ。ああやっちゃったってのはあるね。これで3も来ちゃう。取っとけよかったーってなっ。あ、そうそう、やめた、ラメが出てた。やばい、そろ、え、お、関さんリーチだぞ。待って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 、一番安全なのは関さんが捨ててる牌を捨てればいいの。そうそうそう、これも俺さ、丸捨ててないぞ絶対さん。そう、そういうのも見てなのかなと。じゃあ、みんな来た、みんな来た。漢字は大丈夫じゃない。クリアニアパスか。今じゃやってるよ、こっちも。了解です。向こうももう一回やるよ。え、やば、上がりたい、なんか来い。あ、やばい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 。割り立てテンパってんの？めっちゃ綺麗なんだけど。ええー。これもないか。ないんだ。
チュン来た、ここで。やめて。ほう。だね。綺麗なんだけどな。なんかそれなんかダメなんだ、ね。あ、捨てたのがまた戻ってきた。あ、わからないんだよ。もうやだ。で、振り込まなきゃ。何？もうわかんない。これであと1回ずつぐらい引いたら終わりだね。上がりたいんだけど。上がれな、あ、そっか、リーチじゃねえか。シャア、シャアポンしてるから、リーチはない。なんでそれ先に言ってよ。めっちゃ綺麗なのに。あ、なんかプラス1500になってる。あそこそれ上がれねえわ。いや、役がねえから上がれねえわ。で、1500だよ。あ、テンパってるからね、一応形としては。綺麗に揃えたんだけど。2の竹が来れば、OK だからね。めっちゃ綺麗だったわ。マイスコンあれ上がれねえわ、2位に。これはもう白、初、この初だよ。白、初、チューン持ってる。いいよ。初、チューン、初。シャアの、ポンシャアの。もうないよ、いらないもん。だってなんかリーチできないって言ったから。あいつくんこう今自分が東になってるじゃん。うん、東を3つ集めれば上がれる。お、何それ、いい情報聞いた。ノア君だったら北を3つ持ってればそれで1個役があるから上がれる。もう2つ捨てられてるけど北。ノア君国士もそう狙いか。狙いかい？俺 E は3つ持ってるけど大丈夫かい？ダメかい？あと誰かが E1 捨てたらもう国士も無理だけど。何 E1 って？の漢字、1の漢字。あ、 1？1 なんや、えい。綺麗だと思うんだけどな。一も九もね、こうバラしていくスタイルだねこれ。何？誰かがパンを二つ持ってた。何ってアイス君が言ったってことは多分持ってたの？いや、持ってないよ。上にポン、ポンって出たの。押そうとしたんだけどさ。多分押さない方がいいかなって思って。どうしてもね、上がれればいいけどね。で、1、9、自敗がないやつは一番簡単に半夜をって言って上がれる。ただ高いので上がりたい。高いのはいる。うん、なんか高そうなのをやっていけばそのうちわかる。まだ言ってるよ。まだ国士無双。いらないこれ。まだ1万出てないからね。パーツ持ってるけど使えない。
ないこれ。そうよ、おいさんリーチしてたよ。ねえ、ダメだって。え、ダメなの？なんか丸ばっか捨ててんね。あ、丸捨てれば安全じゃね。これいらないや。あ、これ丸ばっか。これ大丈夫でしょ。ねえ、何？やめて、本当。大丈夫、大丈夫。俺じゃない、俺じゃないよ。赤いのいらないな。さくなに国士無双になってる。して ノア君を飛ばしてだわ。何だ、安いから安いから。ラモンだな、かわいそう。逆しかなんない。アイスくんトップじゃん。やったー、何もしてないけど。ね、なんで？俺1位だわ。俺今だった。アイスくん2位だわ。何もしない。何もしないけど。あ、これはいいドラだね。最後の竹を持ってればもう2つだからね、それ。竹の 5？ お。これいらないんだけど。しっかり赤いの捨てちゃう。赤いのいらないの？俺だったのな。赤いのが。あ、強そう。ポンしとこうかね。俺ほら南だから。南の人だから。なんで南持ってんの？持ってた。俺もこれだけで上がるんだ、この南だけで。役があるから。あと適当でも3つ揃ってれば。ああ、何それ、ずるくない？よ、これ簡単なんだよ。白髪中も3つ持ってればもうそれだけで、あと3つ、あと適当で大丈夫。3つ持ってればいいの？もう4つ目来たよ。かんじゃん。やったわ、おいさん。で、今1個増えたじゃん、ドラが。うん、本の次だから。なんだから、俺これなん4つともドラじゃん。俺やった、これ上がったらでかいよ。これおい、上がらせないぞ。全力で上がらせないから。これおーいってみんなに言われるやつだよ、これ。関して全部それがドラになるなんて。先に上がればいいでしょ。うん、そうだね。ごめんね。ごめんね。うわ、かわいそう。めっちゃかわいそう。今だただのラッキーだね、これ。あれ噛んでなんがドラにならなかったら俺ただの1000点だった。ああ、どうやって初心者をいじめていくんだ。図鑑もかもってる。かもってるからね。これこのまんまの点数の値段でいいよ、これ。未満狩り。まさにそれ。ドキッてするね、泣かれると。なんで？なんかそれペイオンの相手も何もならないけど大丈夫。
さっきの西と一緒じゃん。そう、西と一緒。泣いても意味ないって。今アイス君西でしょ、うん、でこの真ん中に今東の4曲って方あるじゃん。うん、だからこの東ってのも OK、 東と西を持ってれば OK。 何それ、これを最初に言わなきゃダメだ。それも関係あんの？関係ある。南極とかの、そうだから次南、南に入るんだけど、南の1曲になるんだけど、南も OK。 へー、は西か東だ。俺なんか東じゃん今。うん、東持ってると、あ、どっちも東じゃん。そうだ、2つなんだよ。東東で2つになるんだよ。アバウトに言うと、その役ってのが4つあれば、うん、バンガン。え、大丈夫、そんな減らしてってめっちゃ泣いてるじゃん。でも全部この3つ555とかきたきたきたってなってるじゃん、うん、全部がその3つの組み合わせだったら大丈夫。あ、3個3個3個みたいな、3つこう並んでるのあんこって言うんだけど、あんこ全部が全部あんこだったら OK。 初めて麻雀見た時、とりあえず泣いて早く早く上がるっていうか、このどんどん消してくゲームなのかと思った泣いたらこう減ってくじゃん、うん、誰が一番先に減ってくかみたいな泣くしたら勝ちひたすら泣いてたイメージ。パズルゲームじゃないんだずっとポンやバックやってさもう残り2個とかなのあ、どんアドンクあたりか。やっぱ捨てるのない、捨てるのない時はもう上がりだよ自分の中ではなんか上がってるんだけどなドンって出ない、出ないがないんだよな。声に出してから心の声で、絶対これ勝ってるんだけど、やめて。動画引ければテンパイってことだね。何が来ればいいのか分かんないけど、動画もうでも場に3枚出てると、どっかな、チューンが、チューンだけでいいかな。おい、チューン2つ持ってたの？いらないんだけど。チューン持ってるやつ強いからね、やっぱ。もう勝ちでしょ。あ、もうリーチ来たぞ。え？最初わかんないときは中なんで、出てくるまで待つとかね。ああ。ええとこで勘してな。勘はよしあしだよ、これ。これ今ドラが1個増えたから敵さんが有利になったかもと思ったけど、もう4個しかないよ。4個しかない4個しかない。これ上がれんの？何が？え、ノアさんが、あ、ノアさんは上がれるよ。これまだこのあんこで全部来てるから、トイトイっていう役になるんじゃない。あ、ちゃんと考えてやってんの考えてやってるかどうかは分からないあ、止まったぞ。お、もう2個しかないけど。だからこれで、あとこれ、そのもう持ってるのと同じのが来れば上がりだよな。ああ。何持ってんの？ガチ的だから。じゃあ何持ってるか教えてよ。これか？これか。え、そんな2個だけで8000点になるの？やば。4つあるじゃん。トイトイで2つでしょ。で、ノア君がカン、カンしたから、そう、66になって、これが2つで、4カンになったから、マンガン。もう全然わかんない。ドラはやっぱ持ってるといいこと。
矢口何もしてなくても勝ってるから。うん、振り込みもせず安全だから今全に2着だよね。そうだね、おぼろさんに安いのと高いのとね2万狩り8000点か俺が返したけどもまだゲビだから、ね、さんに麻雀を教えてもらうとね難しい。あ、麻雀確率のゲームだからね、動画なかなかね役が分かってないと難しい。まあ分かるけどね、例えばトンナンシャーペ白髪チュンとか、トンナンシャーン白髪チュン、まあ、同じのが来ないとグループにならないじゃん。チュン3つとか同じの集めればいいんでしょ。ナイス君みたいにこのいきなり4を切ってるからそれはもったいないよと、確率的にいらないもん邪魔だから。いやでも絶対隣を引いてきちゃうわけだ。ないない、引かないから。確率は高いじゃん。引かない引かない駄菓子漫画ってのはどういうのじゃないの。あ、今やってることだね。捨てるのないんだけど、揃ってんのに。じゃあ上がりじゃね。ここは何、駄菓子漫画狙いなの。駄菓子漫画見たことないよ。あ、そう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 、全部持ってたらお前国士だったじゃん。かわいそうだから8000点やるわっていうのが流し漫画。流し漫画あ、チュン来た。取っとけ取っとけ、取っといても意味ないんじゃない。なんでそういうこと言うの。フリーチされた。だって俺とノア君がほらチュン1個ずつ捨ててるから。あ、そっか、うん、何持っててもしょうがないわ。最高2つじゃん持ってて。そうでもないな。半眼かな、上がったら感じばっか。これでも来なそうだな。これは来なそうだな。あ、積もったわ。え？まさやくね、これラスト回だったんだけど。丸の2つのラスト回だったんだけど。お、跳ねましたよ、あいつの俺。ねえ。まあ、1万2000点。まさや、皆さんから3000点ずつ。ノア君から6000点も。あ、かわいそう。なんでそうやってさ。いや、ノア君ばっかじゃん。親だったから。かわいそうだね、もうそうやって親は上がるといっぱい点数もらえる代わりに負けると、あの人上がったらね、そうそう駆られてんね。でも俺でも今適当に集めててだからしただけだよ俺も。まあもうそんなこと言っちゃって。ついたらいいペーコついてたわってなる。あ、この感じだとほぼほぼ運だからな、麻雀。
さんたちみたいに運を超えたところの麻雀はできないな。うまい麻雀とか。お、めっちゃ泣くじゃん。甘いのも加えて。いいんだよ、ノア君はその初3つあるからもう。で、その今赤いのも持ってる。とりあえず2000点ぐらいにはなるんじゃない？それは上がったらの話でしょ？あ、そうそうそう。すごいな。だから考え的に今ノアクはこの丸いのの1と2を捨ててるから丸いのの3はねえんだろうなとかそういうぐらいしか予想つかんない。こんなん考えないわ。筋って考え方も、まあ、ノア君最後に捨ててるのが4の竹じゃん、うん、5、6、4、5、6で3つセットじゃん。なんて言えばいいんだろうな。7はないんだよ。7の竹は鬱陶なんだ。4これ5あこれえ4の隣にあんの何？ 4 の隣？なんでちゃっかりリーチしてんの？ねえ。いやリーチって言ったから追っかけるよ俺もこれ。これ M、そう M って書いてあるやつ。そう M ってのは8。あこれ8か。うん。8っぽいじゃん。全然8っぽくないよね。数数えれば8本あるんだけどさ。ないし。4つ4つで8じゃん。あーそういうことね。あれ M、 M これ M って M って呼んだけばいい。 M は初めて聞いたね。お、みんなで追っかけてリーチ。最近俺この状況はリーチしないんだよね、追っかけるときは。あともう勝手に、もっと這い切られちゃうからね。これめっちゃ綺麗なんだけど。ああやめて。アイス君ここで止まったってことはもうあれだよ、もう。ねえ。ダメだって。少なかったらいいよ。止まったわ。あ、止まらなかった。跳ねたわ。痛い。あ、でもまだ。ラドラ3つも乗っちゃった。まだ大丈夫。まだまだ飛んでないから大丈夫。全然大丈夫。やばい。これはアイス君最下位じゃない？最下位なの？何このプラス90とか。何？みんなプラスついてる。ん？ここ。あ。みんなマイナスじゃない？俺だけじゃない？ん？違うな。あ、違う。マイナスじゃないよ。プラスついてないみんな。190。ああ、あの自分の点数に比べて相手がいく。ああそういうこと。ここにカーソル合わせなかったら普通にマイナスじゃないと。あ、本当だ。カーソル合わせたな。マーク君1万点でしょ。うん。マーク君1万3000点あるから。あ、一番点数低い。なるほどね。でも105点かと思った。でも最終的に点数計算はそうなるよ。で3万点にを基準にしてプラス何点なのかマイナス何点なのか。もう意味わかんない。最初さ2万5千点しかもらってないのにさ、終わった時は3万点を基準にされちゃうんだよね。マイナス1000点だから勝った人に100円あげるねっていうとか。
俺が今シャアを2つ持ってたんだけど、泣いてもしょうがないから泣かなかったんだよね。え、別にいいじゃん、泣いとこうよ。だって俺シャア関係ないもん。俺これ今欲しいの南だもん。南欲しいんだって。もうでも南2つも捨ててあるから持ってないしね、1個も。シャアはもういらないから捨てちゃう。そんな、鉄器さんは役わかるんですよね。あ、今みんな TS のロビーで会話してるけど大丈夫かな。やばい、来た。なんでかわかんないけど、おお、リーチになったぞ。初めてのリーチだぞ。あいつくん、でもその前に4の丸を、これなんか捨てろって、あ、これか、これ捨てろってことか。あ、そうそうそう、そうリーチ出たらなんかわかるでしょ。勝手に捨ててくれるのかと思った。わかんねえな、この辺は。これ一回も出てないんだよ、チュンは。うん、いるか。チュン貯めといたのね。なんかアイス君がリーチしたんだから感謝ダメだよ。喜んでるよ。やったー。お、チートイツ。ちょっともう帰ってきたよ。ちょっとね、歩が足りなくて8000点ならなかったけど。これまだ最下位？あ、違う、大丈夫だ。さんがちょいちょい様子を見に来る。今のチートイツって特例で全部2個ずつあればチートイツって役に。普通は3つずつじゃん。2個ずつ あれば勝てるの？2個ずつあれば勝てる。逆に2個ずつな、2個ずつ、全部2個ずつにするか、さっきのノア君みたいに全部泣いたりしてトイトイにしちゃうか。え？4万それ欲しかったんだよ。泣かないでトイトイしたら、そう、100万円、数あんこ。あんこが4つあればね。泣かないってことは、最後のロンもダメってことだから、基本的に。確定するのは、もうあんこ自分で4つ持ってて、最後、頭にするやつを待ってるときはロンでも。最後ロンしたのであんこを作っちゃったら3あんこっていう。あ、痛いな、これ。ガンピッピッピッって勝手に捨てられちゃったんだけど。お。たまにね、よくリーチかけて。え、マジで？マジで？リーチ。ピンピンペ。あ、これ綺麗な手です。全然。1,2,3 何が綺麗なの？え、このピンフイーペあたりが綺麗か。全然わかんない。あ、俺終わりだ、俺で勝ちだ。大会じゃなかった。ノア君が大会。こんな感じですよ。分かったかい？全然わかんないよ。分からない。結局おっさんの勝ちみたいな。じゃあお絵描きするかい、この。お？見る？
これも俺初めてだから、俺も多分アイス君と同じぐらい笑われると思う。お絵描きだよ、できない。お絵描きの森に至って本当にできない。で、あと4人でできるの何？エセク戻る？すごろく。なんでもいいよ。大貧民とかにできるやつだったら。何がいいですか？アイスくん次第だよね。え？うん、アイスくんが追いかけやるんだったらみんないいよってなるし。だって俺絵描けないんだけど。え、適当に伝わればいいんでしょ。まあまあまあ、そうだけど。そうでしょ。なんかこう、あの、前人は関係ないよこれ。絵描けないのに。やってみよう。一回やってみるか。俺やったことないから。いいよ。やろ。じゃあ、ノア君、なんか URL いろいろ貼ったり。俺、やったことないじゃん。